次は終点会津若松に到着いたします。降りの際は忘れ物落とし物なさいませんよう、お支度をしてお待ちください。皆様、本日の DL の旅いかがでしたでしょうか。 DL 万越物語号、今年は DFL 運転となってしまいましたが、来年 SL 復帰のためスタッフ一同精一杯頑張りますので、これからも万越